皆さん、こんにちは。今回は、ボロボロのマフラーを交換します。はい。奥さんに、内緒で購入したマフラーが、来ましたよ。それにしても、ヤフオク、こんな、簡単な、放送で大丈夫なのか？ほう。新品、未使用、だったけど、在庫処分、だったのでしょうか？バンドも、ついていません。早速、付け替えようとしたのですが、チタンは95パイ、カーボンは100パイで、バンドが合いません。そこで、近くのホームセンターで、ボルトナット、スペーサーを購入。しかし、なんか、変なので、結局、南海さんで、専用バンドセットを購入しました。はい。こんな感じです。チタンの方が、パワーバンドに入った時の違いがはっきりわかります。カーボンは、全体的に低い感じでしょうか。好みの、問題ですね。それでは皆さん、今回も、ご視聴、ありがとうございました。